んなもんでいいっしょね。ああけうまっ。いやこれはいいやつだ。甘っ。よしいいぞ。オッケーだ。危ない危ない。ビールだ。うまっ。このトウモロコシ当たり。甘いね。まあちょっと塩効かせてね、甘みもちょっと増してるかと思うんですけど、いやいや我ながらびっくりだ。こんなにうまくできると思わなかったね。覚えた。なんかスイッチ入ってきた。スイッチ入ってきたよ。ってことは焼き鳥ですよ。焼き鳥、まあ出来合いなんですけどね。100均で買ったナイフ、オピネルって書いてるでしょ。これ自分で書いたんですよ。バカですよね、ほんと。ね、ちまちまいってきますか。さすがに熱い。宴会セットが出来上がりましたね。よし。ああ、やっぱ焦げ目つけて正解。あ、映ってるかな、映ってないかな。今新藤さんに救急車ですね。熱中症かなんかかな。やっぱね、今日の暑さ尋常じゃないもんね。まあそんなこと言って私ものんきにキャンプやってますけど、本当人事じゃないんでね、十分気をつけたいと思います。夜ね、寝る時もね、本当言うとやばい時があるんですよ。ちょっと気温チェックしながらね、まあ調子こいて酒ばっか飲んでないで、水とかね、炭酸水、これはね5リッター6リッターぐらい、水だけで4リッターで500の炭酸水が5本かな、そういったものをちゃんと持ってきてるんで、ね、その辺は気をつけたいと思います、ね、何もなきゃいいんですけどね。焼き鳥も焼けました。いただきます。塩加減絶妙。自分で言うか。どんどん焼いてこう。
そうだ、今日ね朝来て、設営終わらしてから買い出し行ったじゃないですかね。見かけのマルエツ、いやこれもう10時半ぐらいだったかな、だったんで、こりゃとか思ったんですけど、一時期ね一世風靡したレバカツなかったです、いや悲しかった。レバカツないんだとか思ってね。本当は早々にね、一旦炭を起こして枝豆とレバカツで昼は一杯、そう思ってたんですけど、残念です。レバカツはもうありませんでした。時は経つってことですよね。レバカツ食いたかったな。いやいやびっくりしましたね。こっちにもねパトランプが来たからこっちでもかとか思ったんですけど、ただのパトロールでしたねそれはそれでね、安心っていうかいいんですけど、いやさっきのじゃあ進藤さんもそうだったのかな、見回りだったのかな。進藤にいてそういうのって見たことないんですけどね。ね、そういった見回りであればいいですけどね。結構お腹いっぱいね、焼き鳥とごぼうサラダで、あとトウモロコシ、ね、結構お腹いっぱいっすよ。何時？まだね8時だね。ちょっくら間に炭酸水挟んで、でそこでですね、ちょっと炭がもったいないんで、今日はねほんと久々なんですけどね、コーヒー木豆持ってきましたんで、炭火焙煎して明日の朝のコーヒータイムのコーヒーを仕込みたいと思います。よいしょ。ちょっと多いけどね、こんなには使わない。行ってみましょう。よいしょ。いやこれが時間かかるんですよ本当にね。あんまりなんつうんですか、きっちりやらないですけど、本当はねこれ持ったらずっと振り続けなきゃいけないんですよ。私は自己流っていうかいい加減ですはい、すいません。
多分コーヒー通の人からしたら何してくれてんのレベルの、ね、やり方だと思うんですけど、OK だよ絶対。で冷ますなんかあんまり派手に外せなかったんですけど、これで、冷ましてね、明日の朝のコーヒータイムは自家焙煎コーヒー。これなんですけどね、これ B6 君のハードロストルなんですけど、いろいろ役にね、今回もね、この尾上製作所のコンロに入れて少しね隙間を大きく取ってやったらね、すごい空気が入ってね、火力が安定しました。なかなか B6 君のパーツっていろいろ使えるんですよね。おはようございます。南です。8月の4日日曜日の朝です。昼間の暑さに、多少は体も慣れたんで、なんかヒヤッとしてましたかね。それで目が覚めたんですけど、まずは朝のコーヒータイムといきましょう。もう日が上がってきてるんですけど、この方向なんですよいや朝から朝日を浴びてしまうという、今日も暑くなりそうですね。そうだ、よいしょ。パリパリ凍ってる冷やしタオル、これは凍りすぎや。これがもう沸いた。日が当たってきた。
いしょ。よし。おおでは自家焙煎コーヒーおはようございます。やっぱ違うよ。いやまさかこっちの横かと思ったんですけどね、まさか正面から来ると思わなかった。いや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 、これは早めに動いてね、いろいろ片付けた方が良さそうですね。でも朝飯は食わないと。うまい。カレーをねいただきたいと思います。よし、さて今日の炊き具合、よいしょ。あれ、おいおい、おお、いいじゃねえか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 。完璧。暑い、ほんと暑いぜ。くっついちゃった。はい、よし、いただきましょう。朝カレーいただきます。熱いでも美味しい。そうで、今ね上にシュラフとマットっていうかな、干してるんですけど、まあ正直シュラフは使ってないしね、いいんですけど、どっちかっつうと断熱上にこうかぶしておけば、ね、上からの熱が、ね、防げるんじゃないかと思って、この際ね、カラッカラに乾かしたいっていうのもありますし、断熱、ほぼ断熱材として上に乗っけてあります。
朝ごはんも美味しくいただきました。大汗かきながらいや本当に、いやでも美味しかったな、いやそこでですね、時刻は8時16分、気温31度、曇ってるんですよ、撤収のチャンスですね。はい、そんな感じで、よし、初めてねこの青野原オートキャンプ場さんね利用させていただきましたけど、ここもいいですね。時間もゆっくりできますし、まあ震度がね、対岸の震度がまあ別に最近ね問題ないんですけど、ちゃちゃっとね撤収できるんでね。震度さんチェックアウトが朝10時なんで、それに比べるとこちらはね午後1時、まあだからこう来た時にね撤収してない人とのこれがあって、サイトいいとこ取れる取れないっていうのはまた運ですけど、まあここもいいとこですね。標高は170から180メーターぐらいしかないんで、昨日の昼間をご覧になった通り夏は暑いですね。まあその時は川にね、ちょっと入って、まあ事故のないように、いいと思います。で向こうの木陰のある方は木があるんですけども、それはもうほとんど桜なんですよ。河津桜とソメイヨシノとあるから、3月4月と桜が見れるのかな。まあその頃は激混みらしいですけどね、とてもいいとこでした。じゃあおテントさんが、顔出す前にちゃちゃっと片付けて帰りたいと思います。今回もありがとうございました。また次のキャンプでお会いしましょう。ありがとうございました。よし急げ。あんまり急ぐとただ汗かくだけだ。